皆さんこんにちは。こんにちは。椿ラボです。本を出しました。日本で初となる初心者向けの5000番のガイドブックです。和田健二が僭越ながら本を出させていただいたわけですけれども、はい、10月15日に発売になったんですけれども、非常に多くの方に手に取っていただけているようでして、 Amazon とかでもちょっと入手しづらい状態がかなり続いていましたが、そろそろ普通に買えるようになってきたかなっていうところです。まず写真がいっぱいあるんですごい分かりやすいっていうのははい、ありがとうございますとにかくその写真をいっぱい載せてるっていうところは特徴かなと思いますけれども、旋盤動画で見ると、削ってる様子が分かる。で、刃物がどういうふうに動いてるかとか、手をどういうふうに動かしてるか分かるんですけど、本になっちゃうとどうしてもそれが伝わりにくいので、そこを写真の多さでカバーしようということで、ちょっとこだわってやりました。連続写真のページも、例えばここは仕上げ削りの刃物の動かし方って言って8枚の写真を載せたりとか、そもそも1ページ丸々連続写真を載せたりとか、こういうふうに写真を、連続写真を載せて刃の動き、腕の動きを少しでも分かりやすいようにしたっていうのはちょっとこだわったポイントです。で、知らない人から見れば同じような写真が並んでいるので例えばこれがね、間抜きした状態でちょっとの写真で写ってると分かりづらいんじゃないかなと思って、連続写真で削らずに載せたいですっていうふうにダダをこねてダダこねましたけど確かに写真がいっぱいで見やすいっていうのもありましたし、僕はいろんな作例がこの本載ってるんですよね。作例が載ってて、しかもちょっと手書きでイラストのような感じで断面図が書いてあるっていうのがとっても分かりやすいなと思って。そうですね、完成形はやっぱり物を見たりいろんな動画で見たりすることはありますけど、断面がどうなってるのか、どれぐらいの厚みなのかっていうのがね、なかなか見る機会がないので、そういったこともこの本にはたくさん載ってて参考になると思います。で、作例としては12の作品の作り方が載っているので、本当に初心者から始めれる作品作りもありますし、少し終わりに行けば行くほど少しずつ高度になっていくっていう内容なんですけど、それでも一つ一つそういうのにチャレンジしながらいけばかなり上達できるような内容にしています。本のタイトル、木工旋盤の教科書、これはどのようにして生まれたんでしょうか？これはですね、もう和田の独断と偏見です出版社さんが、タイトルを最初用意してくださったんですけど、本当にもうちょっとドストレートな感じで、これを最初にまず読む本なんだっていうふうに思ってもらえるようなタイトルにしたいなっていうことで、木工旋盤の教科書にさせてくださいとダダをこねダダこねポイント結構ありそうですねお買い求めはどちらで？お買い求めはうちの椿ラボの EC で、常に在庫も抱えてるという表現なんですけど在庫ありますし、すぐ発送できます。で、あとは使い慣れてる Amazon とか楽天ブックスとかそういうところでも普通に購入できますので、お近くの本屋さんとかで買いたいってなった時は、なければ直接本屋さんで取り寄せてもらうこともできますので、
まあとにかくね、いろんな人に手に取ってもらえると嬉しいなと思います。まあ、削ればハマるって書いてあるんですけど、本当に削ればハマっちゃうのでぜひ楽しんでもらえればいいなというふうに思ってます。では、木工旋盤の教科書、今後ともよろしくお願いします。お疲れ。お疲れ。お疲れ。